はい、こんにちは、モアリです。今日も動画を撮っていこうと思います。はい、本日はですね、タイトルで書いてあるかちょっとわかんないんですけど、5月13日私の誕生日にイベントまた今年もやろうかなと思います。去年はあまり告知とかせずに LINE アットのみで、ご紹介というかあれしたかなと思うんですけど、今年は大々的にやろうかなと思います。それではそちらの情報についてお話ししていこうかなと思います。はい、という形で本日も動画を撮っていこうかなと思います。最初のオープニングで撮った通り、イベントですね、5月13日から、こちらに関しても、動画を見ている方というよりも基本的にはお客さんに向けてのメッセージという形になるかなと思います。お客さんに向けてのメッセージというのは撮影のお客様ですね。僕の、ホームページ下リンク貼ってるのあるのでぜひ見ていただければいいかなと思うんですけど、僕の撮影、フォトグラファーをしているんですけど、僕が、撮影した、している、お客さんに向けてのメッセージになりますので、動画をね、単純に見たいとかそういうわけではないかなと思いますので、よろしくお願いします。はい、5月13日私の誕生日が来ますので、毎年こちらねイベントをやろうかなと。僕の爆誕祭モアリ爆誕祭で、でやろうかなと思うんですけど、5月13日から今年に関しては5月13日から6月13日に撮影したお客様、撮影したお客様というか撮影を入れ予約を、ね、入れていただいているお客様に関して、イベントを開こうかなと思います。5月13日から6月13日1ヶ月間です。はい、で、何のイベントを開こうかと言いますと、撮影したお客様に関しては、大判のバスタオルですね。大判のバスタオル、そして、僕がデザインして、どういうデザイン、写真もプリントしようという感じです。大判のバスタオルに写真をプリントしようっていう形で、それをプレゼントしますっていう、動画です。はい、で、理想としては、僕の理想としてはこちらのイベント、5月13日から6月13日に大判バスタオルをプレゼントします。例えばこれを来年の撮影で使ってみてはいかがでしょうかっていう提案なんですよ。何がいいかって、めっちゃ思い出になりませんかっていう話をして、しようかなと思うんですけど、僕はもともと写真館にいた時に、お客さんでいたんですけど、去年の写真を、今年の撮影に使うっていう方がいたんですよ。これめちゃくちゃ良くて、でこれ実際にもし僕がお子さんじゃねえ子供ね、僕が子供生まれたじゃないですね、僕が、例えば結婚して、ないですけどね、希望はないですけど、希望はないんですけど希望はないんですけど、そう、結婚して子供が生まれたら絶対にやろうと思っていることの一つです。例えば小さい、1歳の時に撮った写真を、2歳の時に例えば写真を持ってもらうと、ね、持ってもらって写真1枚だけでいいと思うんですけど、1枚だけ撮る。で、1歳の時の写真が2歳の時に撮ったんですよね。でその2歳の時の写真をさらに3歳の時に持っていくと、なんかこうマトリョーシカみたいにこう中に入っていくって、なんていうんですか、どんどんこう小さいな、写真の中に写真がいて、写真の中に写真がいて、写真の中に写真がいてみたいな感じになるので、これめちゃくちゃ僕みんなに結構勧めてて、これいいですよみたいな、これあるとっていうか、こういうのやると、そのね、例えばサイズ感だったり、その子のサイズ感だったりっていうのが分かっていくので、めちゃくちゃいいですよっていうのをかなりおすすめしてはいるんですよ。なので、こういうのをきっかけにというか、今回のイベントきっかけ、プレゼントっていうか大判のバスタオルプレゼントっていう形でやるので、それをぜひ来年の撮影で、みんな大判のバスタオル、予想、想定し、僕が想定しているのは 120×60、結構大きいです。120×60 なんで、どんぐらいですかね。120×、僕の身長が160、
7なんで、120なんで半分よりちょっと上ですね。腰より上ぐらい、120センチぐらいの身長の人を考えてもらえばいいと思います。で、60センチですね。60センチ、まあ大体60センチ、まあ結構大きいですよね。まあ結構大きいですね。うん、結構大きいですよ。はい。なのでそちらの方を写真プリントしてインスタ、ご郵送というか、ご郵送なのか、まあ、直接手渡しなのか分かんないですけど、してやろうかなと思います。で、それをこうね、子供と持って、ね、来年撮ったりとかすると、かなりいいですよ。うん。僕、これ、本当に好きなので、なんだろう、結構、やられる方が少ないので、逆に僕からアクションしてみようかなっていうことで、まあ、こちらのイベントを開きました。で、僕結構最近ライブ配信とか別のプラットフォームなんですけど、ライブ配信してる時になんかイベントないかなと、なんかイベントやりたいなということをなんかこうそのね視聴者さんとかに聞いたら、あのそういう大判バスタオルとか、うん、T シャツとかいいんじゃないですかみたいな 案が出たんですよ。でしかもそのね案を出してくれたのは小学6年生ですよ。ねえすごいですよね。もう皆さん本当に若い力っていうのは本当に素晴らしい。小学6年生、うん、小学6年生、5年生とか、まあ、小学生の子ですよ、うん、いやー素晴らしいと思いました。本当にアイディアが本当にすごいなと、うん、あ若い力っていうのなんだろう、ね、固定概念がないから本当にいい意見が出てくるんですね、うん、ありがたいです、彼の、ね、意見からちょっといろいろこう脱線してとか崩して結局最終的には大判バスタオルっていう形になったんですけど、結局入り口はその彼の一言で決まったので本当にいいアイデアをいただいたっていう形になります。で、まあそれとリンク付けて僕の希望も叶えられるかなっていうところになるので、もう僕の希望も叶えられて、さらにお客さんも幸せハッピーっていう形になるので、非常にねいいアイデアをありがとうございました。はい、まあ動画見てるか分かんないですけど、ありがとうございました。こちらの動画で直接ね伝えようかなと思います。ありがとうございます。はい、という形で、まあ、今回はその5月13日から6月13日まで、はい、の、爆誕祭ですね、モアリ爆誕祭イベントを開こうかなと思います。で、まあ、僕の、ね、性格上というか、僕の撮影を、ね、もともとしているお客さんに関して多分僕のあれを分かってると思うんですけど、もう二度とやりません、このイベントは。はい、もう1回やったイベントはもう二度とやりません、はい、もうそう決めてるんで、同じイベントはやりません。同じイベントはやらないので、ぜひ、この機会に大判バスタオルゲットしてみてください、この大判バスタオル一応ロゴ、僕の M のロゴは端っこの方に入れようかなと思いますので、そういうロゴとかそういうのはもう一点限りになるので、ぜひぜひかなり貴重なアイテムになるのかなと思います。今後大判バスタオルはもう多分二度とやらないので、一回やったイベントはもう絶対やらないって決めてるんで、それはそうですね。なのでこれはかなり貴重なアイテムになると思うので、ぜひご利用していただければいいかなと思います。はい、という形で本日はこの辺りで動画を締めさせていただこうかなと思います。ありがとう、アイディアをくれた皆さんありがとう、はい、という形で、まあその、ね、中にも結構面白いアイディアが出たんですよ。メモしてあるんで今後ね、何個か、アイディアいただいたので、そのアイディアを、ぜひ使っていきたいなと思います。まあこれに関しては基本的にいろいろねあるので、本当にいろんなアイディアを出してくれたので、何個だね、 1,2,3,4,5,6 個ぐらいあるんですよ。僕が OK 出したのが6個ぐらいあるんで、で、これ、ここ微妙だね、ここ微妙だね、これはないな、これはないなっていうので、結局、こう、消しって言って6個残ったんで、すごいですよね。で、トータル多分10個以上の案は出してくれて、それで僕が OK 出したやつが6個あるんで、いやー、すごいですね。ありがとうございます。はい。という形で、まあ、ちょっと個人に向けてのメッセージには最後になってしまいましたが、まとめますと、5月13日から、6月13日に撮影していただいたお客様に関しては、まあ、個人的にというか、まあ、僕から、大判バスタオルのプレゼントをしようかなと思います。
で写真の方は選んでいただいて、そちらをまあデザインというか、まあ、日付入れたいのかそういうのに関してはぜひぜひ撮影後とか、まあ、直接 LINE で言っていただければそちらの方画像を作って、こういう感じでどうですか、こういう感じでどうですか、デザイン変更という形でやれればいいかなと思いますので、そちらは合わせて直接僕に LINE していただければいいかなと思います。はい、という形で本日はこの辺りで動画を締めさせていただこうかなと思います。はい、それではバイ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 、ありがとうございます。バイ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 、良い一日をお過ごしください。それではバイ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 。